どうも、よろしくお願いします。高倉和也です。ゴジラ映画の見どころを語る動画、ゴジラ映画ここにて、今回もよろしくお願いいたします。今回のテーマはこちらでございます。ギャグ映画として見るゴジラ対メガロということで、一部でね、カルト的人気を誇るこのゴジラ対メガロなんですが、一方でね、結構厳しい評価をされることも多い作品だというふうに思います。しかしですね、実はこの映画はですね、見る側が捉え方を少し変えると、めちゃくちゃ面白い映画だというふうに思うんですね。つまりですね、真面目な怪獣映画だと思わずにですね、笑えるシーン満載のギャグ映画として、ツッコミを入れながら見るような、そんな感じのテンションで見ると、すごく楽しめるというふうに思います。一応断っておきますけれども、決して作品のね、荒探しをしようとか、っていうわけではないんですね。映画の中でもですね、明らかにこれはね、狙ってギャグシーンを作ってるなっていう場面もありますので、そういったギャグ映画としてね、ツッコミを入れながら、そういう鑑賞を想定した作りにはなっているというふうに僕は思いますので、ちょっと今回ね、紹介する見方というのをね、あながち、間違ってはないというか、ありなんじゃないかなというふうに思います。というわけで今回はそんなね、ゴジラ対メガロの笑えるポイントっていうのをですね、いくつかジャンルごとに分けて紹介していきたいというふうに思いますので、最後までよろしくお願いいたします。ではですね、まず最初に紹介するのはこちら。明らかに突っ込み待ちのシーンですね。こういうシーンがね、いくつかありますので、この映画っていうのはギャグ映画として見ていいものだというふうに思うんですけれども、どういったシーンがあるかというとですね、こちらでございます。一個一個ね、ご紹介していこうかと思うんですけれども、まずはですね、開始直後の爆破ですね。この映画ですね、本編開始30秒で、いきなり爆発が始まります。なんか、ナレーションでね、アリューシャン列島で地下核実験が行われた、その結果、みたいな、そういった感じのナレーションの後ね、いきなり爆破です。いや、普通爆破ってこう、映画の中盤とか後半とかにね、こうなんか盛り上がるところでドーンみたいな、イメージがね、強いかと思うんですけど、開始30秒です。すぐ爆発します。しかもですね、この爆破がね、まだ長いんですよ。これね、一応時間確認したんですけど、3分間くらいね、ずーっと爆発しっぱなしなんですね。映画の最初ってね、スタッフクレジットっていうんですかね、この出演した役者さん、誰々役、誰々とか、特殊技能の誰々とか、美術誰々とか、っていう風にスタッフクレジットが流れてると思うんですけど、そのね、いろんなスタッフさん、いろんなキャストさんの名前が流れてる後ろでずーっと爆破してますから。いや、名前もね、ちょっと爆破しすぎてちょっと見づらいんですよ。チカチカしちゃって場面が。でもね、このね、延々この最初の3分間爆破し続けるっていう、これはもうね、明らかに長いよっていう、ね、ツッコミを待ってるシーンだと思うんですよね。もう、こちら見る方がね、そこはちょっとね、気を使ってじゃないですけど、突っ込んであげなきゃいけないシーン、ね。笑い待ちっていうか、突っ込むべきシーンだと思います。続いてですね、エロすぎる衣装ですね。映画のね、中盤あたりでですね、シートピア海底王国の司令、ちょっと偉い人みたいな人がであるアントニオがですね、ちょっとしたこう、演説をぶつんですね。国民を鼓舞するようなね、シーンがあるんです。結構ね、熱く、ね、人類にこんなことをされて許しておけないみたいな風に、怒りに燃えたね、熱いことを言うんですけどね、そのシーンにね、アントニオのそばにいて踊ってる、あれはミコっていうんですかね。踊り子みたいな感じの女の人たちがね、5、6人くらいいるんですよ。で、その人たちのね、着てる服がエロすぎて、ね、アントニオの話、ね、全然頭に入ってこないんですよね。すげえ熱い勢いで人類を倒すぞとかって言ってんだけど、周りにいる女の人の衣装がエロすぎて全然話が入ってこないんですよね。ね、なんか、ストリップ劇場でストリップの合間に漫才やるみたいな、ね、浅草時代のたけしさんのエピソードみたいな感じで、早く引っ込めストリップ見せろみたいな感じでね、アントニオ引っ込めうるせえどうでもいいんだよみたいな、そういう感じで全然話が頭に入ってこない。なんかその衣装っていうのがまた、ね、なんて言うんでしょうね、この白いビキニの上にね、なんかこう、透ける素材でできたマントみたいな。なんかビニール傘のビニールみたいな、ね、なんか、
デビューした時の嵐みたいな、ああいう透ける素材の服みたいなのあるじゃないですか。ああいう素材でできた、なんかマントみたいなのをね、こう、羽織ってるんですけど、なんかね、透明な服の下にビキニ着てるっていう、なんていうんですかね。なんかビキニも昔のビキニだから、ちょっとね、下着っぽく見えるんですよね。うん。なんかちょっとね、生々しいっていうか、しかも踊ってるからね。うん。あれちょっと揺れた今みたいな。うん。うん。ちょっと揺れたかなっていうシーンになると急にアントニオの顔がアップになるから、やめろやめろって。うるせえアントニオ。アントニオもアントニオで若干露出度高い服着てるから、なんか余計にね、なんかトータルするとアントニオに浴場してるみたいになっちゃって、お前じゃないお前じゃないみたいな、うん、こういうことになるという。これもある種突っ込み待ちのシーンですよね。だから、あのシーン、当時の子供とかね、どういうテンションで見てたのかなと思って、ね、やっぱこのね、シーンのせいで何かが、癖が歪んだ人とかいるんじゃないかとね、思う。ちょっと心配になる場面ですね。そしてね、一番突っ込まなきゃいけないのはですね、ジェットジャガーの行動全般ですよ。もう、この辺はもうね、もう見た人が全員突っ込んでるところだと思うのでね、改めてね、詳しく言うことはないですけども、なんか急に飛ぶとかね、急に巨大化するとか、なんでコンピューターがダメになったら超音波で操作できるんだろうとか、もう見た人みんななんでって、ね、思ってますからね。やっぱ一番わかりやすく明らかに突っ込み待ちだなっていうシーンだと思うんですけれども、その辺のね、皆様各自の突っ込みはですね、ちょっとコメントでいただけたら嬉しいかなというふうに思います。ね。さて、続いてはですね、こちら。よく考えるとおかしいシーンです。なんとなくね、こう流して見てるとそんな気にならないんですけども、よく考えたらこれちょっと変だよなっていうシーンですね。まずはこちら。間取りがおかしい地質学研究所ですね。映画の序盤の方でですね、研究所に侵入した男が残していった赤い砂を調べるためにですね、地質学研究所に行くっていう、そういう場面があるんですけれども、顕微鏡でね、赤い砂の粒をこうね、観察してる、こう場面になるわけです。で、その場面の左上の方にですね、地質学研究所って書かれた看板というか、ね、なんかプレートっていうんですかね、そういうのが貼られてるんですよね。ただ、ああいうね、建物の名前が書かれてる、プレートっていうのって、建物の入り口につけてるはずなんですよね。なので、この研究所はですね、入り口のすぐ横に顕微鏡を置いているっていうことになっちゃうんですよ。っていうか、入り口の横っていうかね、研究所の外に顕微鏡を置いてるんですよね。いや、どういう間取りなんだと。その顕微鏡だけ嫌われてんのその顕微鏡だけ他と比べてすげえ癖とか、なんかめちゃめちゃうるさいとかあるのかわかんないけど、とにかくなんかその顕微鏡だけ研究所の外にね、なんか仲間外れで置かれされちゃってるんですよね。そういうなんかね、貴重なね、顕微鏡みたいなものは、ちゃんと研究所の中に入れとけばいいのにと思うんですけれども。逆にその顕微鏡みたいなね、大事な研究設備が外にあるんだったら、研究所内には何が入っているんだと。そういうね、いろいろ疑問が湧き出る不思議な間取りになってますね。そんな不思議な地質学研究所でございます。続いて、なんか作ってる感すごいシーンですね。ジェットジャガーの制作者である伊吹五郎。この画像の左側の男性ですね。この人がですね、ジャガーの最後の仕上げをするシーンっていうのがですね、映画の序盤で出てきます。このシーンですね、すごく何かを作ってるぞっていう、何かしらの金属を加工しているぞっていう、金属加工の油臭い雰囲気みたいなのは、すごく出てるんですけど、よく見るとね、何をしてんのかよくわかんないんですよね。なんかね、熱そうな金属をこう、溶接してるのかななんかこう火花が散るような描写とかですね、ガスバーナーがゴーッと吹き出す場面が映るんですけど、ただ、その時点でね、ジェットジャガー完成に向けて残ってる手順って、頭つけるだけなんですよね。うん。あんな滑らかな質感の頭をですね、なんか熱した金属を叩いてね、作るわけはないと思いますし、首が完成したらこう、回るっていうか動くわけだから、溶接でくっつけたりもしないはずなんですよね。そもそもガスバーナーに関してはね、噴射してるだけで特に何かに当ててる描写とかあるわけじゃないんですよ。ただただ炎が吹き出るだけっていうね、そういう不思議な描写になっちゃってるんで。なのでそういう
すごくね、雰囲気は出てるんですけど、何してるかはわからないという、そういうシーンですね。では、最後にですね、テンポが良すぎるギャグシーンです。これはもう明らかにギャグだろうという、ちょっとこち亀みたいなね、印象を受けるシーンが、この映画には結構ありますので、ちょっとご紹介したいと思います。こちらですね。まずですね、無茶なカースタントのシーンですね。この映画の見どころの一つにですね、カースタントによるアクションシーンっていうのがあるんですけれども、これがですね、結構無茶をしてですね、まさにこち亀的面白さがあるんですね。シートピア海底王国人に追われるジンカーというですね、駆け出しのレーサーが繰り出す迫力のシーンなんですけれども、徐々にですね、最初はね、普通の一般道というか、そういうところで、カーチェイス、ね、カーアクションをしてるんですけど、徐々に普通の道路の方から外れていってですね、なんか、林の中みたいなね、ちょっと普通の道から外れたところに入っていくんですね。で、その林の中にあるですね、石畳の階段をね、車で降りるんですよ。こういう階段をね、車で降りるシーンっていうのは、割とね、他の映画、海外の映画とかでもありますよね。007シリーズみたいに猛スピードでね、敵の車を追って階段を車で、わーっと走り抜けるみたいな、あるんですけど、そういうやつみたいに猛スピードでね、飛ぶように、ジャンプするように階段を降りるというのはかっこいいんでしょうけど、このシーンではですね、安全性重視なのかわかんないですけど、ゆっくりそーっと下るんですよね。階段を一気に駆け抜けるんじゃなくて、ゆっくりそーっと下るんですよ。なんか、相当ギア落としてんなっていうね、徐行しながら下るみたいな感じになってるんですね。そのせいでね、階段の段差の影響をもろに受けて、すっごいガタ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 しながら下っていくんですよね。旗から見てもわかるんですよ。中すげえ揺れてんだろうな、これっていう。最近の車だったらもうエアバッグ出ちゃうよっていうぐらいの、すごいガタガタした揺れ方をするんですね。で、また、追っかけてくるね、敵も同じようにゆっくり車で階段を下ってって、また追っかけてくる敵もむちゃくちゃ車ガタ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 言わせながら、階段を下るっていう。そのね、追う側、追われる側が、お互いガタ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 車を揺らしながら階段を降りるっていう、その様があまりにシュールなんですよね。お前らさっきまであんなに猛スピードで走ってたのに、階段だったら急に徐行運転かよ、みたいな。すげえ揺れちゃってるけど大丈夫かみたいなね。すごいシュールな絵面なんですね。で、そのシーンが終わってね、どうにか慎重に階段を、ね、下り終わったと思ったらですよ、今度は切り立った崖みたいなところをね、車で降りるんですね。もう、さっきの階段はすげえ慎重に走ったのに、今度崖を降りるときは結構なスピードで飛ばしていくんですよね。いや、そこは普通車で走っちゃダメなところだっていうところを、ガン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 飛ばして走っていくんです。そんなね、無茶なスタントをね、この後もいくつかやった後ですね、最後は安全第一っていう風に書かれたプレハブ小屋を車で突き破って、オチをつけるという、古典的なというか、典型的なというか、ベタなね、オチという、ドタバタコメディ的な、非常に楽しいシーンです。それから、吹っ飛ぶコンテナのシーン。これはですね、ジャガーの開発者、伊吹五郎、さっき紹介した男性とですね、その弟の六郎くんっていうのがいるんですけど、この二人がですね、シトピア海底王国人の策略によって、コンテナの中に閉じ込められちゃうんですね。で、その閉じ込められたコンテナがですね、ダムに落ちそうになるっていうところから始まるシーンなんですけれども、そうやって今にもね、ダムに落ちそうになっているところをですね、先ほど現れた、ジンカはですね、それがどうにか止めようとするんですけど、そこにね、メガロが現れるんですね。つまり、まさに泣きっ面に蜂って言われるんですよね。もう、ダムにコンテナが落ちそう。でもなかなか助けられない。そんなところのピンチな状況にさらにメガロがやってきて大ピンチっていう、非常に切羽詰まった緊張感の高いシーン、ピンチに次ぐピンチという状況になるんですけれども、そこでですね、ついにコンテナがね、滑っちゃって、ダムに落ちていくんですね。しかしですね、落ちたコンテナはちょうどメガロの手に当たって、で、ポーンと弾かれたコンテナは吹っ飛んでいって、近くの丘にポンって着地するんですね。で、中からね、五郎と六郎がポロポロって出てきて、うわーみたいな、いててーみたいな感じで出てくるんですよ。この一連の流れ、そしてテンポがですね、いわゆるね、お笑いの基本と言われる緊張と緩和をめちゃくちゃ丁寧になぞった、ね、すごいちゃんとしたシーンだなと思うんですよね。ダムに落ちるメガロが来るっていう緊張感からのですね、ポーンって吹っ飛ばされて助かるっていう、実にくだらないギャグ漫画かっていうぐらい、そういうくらい、実にくだらない
そういったね、落差、ね、綺麗に振りと落ちができているという、まさに教科書のようなね、いいシーンだなというふうに思います。そして、もっとね、短くテンポのいいシーンだと、シートピア海警王国人が家に押し入ってくるシーンでですね、入ってくるなりジャガーのお辞儀で撃退されるという、こういうところも面白いですね。銃を持ったシートピア海底王国人が、巣は家に突入してくるっていう、またね、緊張感のあるところでですね、カットがパッて切り替わると、お辞儀したジャガーにぶつかってやられているという。直前のシーンまですごい、もう不気味というか怖いんですよ。銃持ってるし。謎の海底人だしね。怪しい男が来るってすごい怖いんですけど、パッて切り替わった瞬間にジャガーのお辞儀によって、ドテッパラにボンって当たって、うわーってなるっていう。この落差ね、緩急の付け方がすごいな。やられた時のね、声がまた情けなくていいんですよ。そのシーンだけで、あれ、こいつらそんな強くねえのかなっていうのがね、分かってしまうというね、ところです。こういったようなね、様々な笑えるシーンがある映画でございます。他にもね、ほんと細かいところを言えばですね、本当に冒頭も冒頭、湖で足漕ぎボートに乗っている六郎くんの靴下、濡れてびっちょびちょになってるなとか、それ、着てくる服間違えたんじゃないのかとか、あとはシートピア海底王国人が妙に弱いとかね、面白い見どころっていうのは、まだ他にもたくさんありますので、ぜひ一度ね、ツッコミを入れながら、ゴジラ対メガロを見てみてはいかがでしょうか。ということでですね、本日の動画は以上でございます。ゴジラ映画、ここを見て、高倉和也でございました。高評価、チャンネル登録のほどよろしくお願いします。ありがとうございました。